1年放置した汚れやばすぎた。掃除を後回しにし続けた電子レンジ。あるものを使うと簡単に掃除できるの知ってる？使うのはこの2つ。頑固汚れにはスプレー。見て、もう汚れが落ちてきてる。まだこすってないのに。あとはさっとこすれば汚れが激落ち。水で流せばこんなに綺麗になる。頑固汚れすぎて諦めていた汚れもこの通りピカピカ。定期的な汚れにはこれがおすすめ。ウェットシートを取り出して電子レンジで温める。温められたウェットシートで拭くだけで楽に掃除ができる。ちょっと気になる時はこれでも十分。綺麗を保つには日頃の定期的な掃除が大切。商品の詳細は概要欄からチェック。